皆さんおはこんばんちは、エンターテイナー鍋です。さあ本日も始まりましたダンデライオンスタジオ。今回ものんびり気ままにまったりとゲーム攻略していきます。この動画のパート1をご覧になられていない方、この動画の趣旨や注意事項などを説明させていただいてますので、パート1の動画もぜひぜひご覧ください。それではゲーム攻略に入らせていただきます。どうぞ。はい、ドラゴンクエスト7実況プレイのパート80やっていきたいと思います。前回はこの炎の山、炎号の炎の山で炎の精霊を復活させました。彼に力を示したことで、我々に、ね、しっかりとこう協力をしてくれるように、なったわけなんですけれども、この闇の結界の力は思いのほか強力らしく、彼一人ではどうやら、この闇の結界を破ることはできなかったみたいですね。そこで、炎の精霊以外の他の3体の精霊も目覚めさせて、4体の精霊全ての力を使えば、この結果を解き放つことができるだろうということで、これから、他のね、風や大地、水の精霊を復活させようと思います。で、前回入手したこの炎のアミュレット、これはね、攻撃力アップのアクセサリーになるので、ちょっと鍋にさせてます。さて。それだけではなくってですね、炎の精霊も、フィッシュベルからどこかしらになんか、炎の道を作ってくれたみたいですからね。方角的には、多分ダーマ神殿の方になるんじゃないでしょうかね。さて、わしは村長のとこへ報告へ行ってくるよ。あんたたちは最強すぐだろ？もちろん。頑張っておくれよ。あんたたちにわしらの未来がかかってるんだからね。それじゃ、わしは行くよ。それでは一度、フィッシュベルに戻りましょう。フィッシュベルってかもうグランエスタードって言った方がいい？どっちでもいいか。さて、ルーラーが使えないからね、歩いて戻らないと。炎の山であんまり使えなかった鬱憤を晴らすかのように煉獄火炎。お？なんだ？暗闇が晴れて明るくなったと思ったら、今度は謎の船。この村は呪われているのかしら？あ、鍋、お帰りなさい。そうか、この村にはあなたがいるんだもの、大丈夫よね。ごめんなさい。私邪魔だったわね。とにかく道塞ぐね、この女。ね、狭い路地だろうと、こう、どこだろうと関係なく、こう、井戸端会議するおばちゃんたち、あれ、俺だっけね。マジで邪魔。で？
ああ、なるほど。OK。あの船は光の列に導かれるようにやってきて、それきり動こうとはしない。どうもこちらの様子を伺っているようなのだ。ならばこちらから乗り込んでやろうと思ってな。準備をしているところだ。よし、そろそろ準備が終わりそうだな。さて、あの船には一体何が乗っているのやら。何？お前たちも一緒に行くというのか？うん。よし、いいだろう。戦いをこなせる者は多い方が良さそうだからな。そうと決まれば、さあ、乗った乗った。あんたより全然強いよ。待って。マリビルの父ちゃんどこ行った？見た。そろそろ出航の時間だな。用意はいいな、鍋。オッケー。よし、では出航しよう。鍋たちはここで待機だ。もしもの時は頼むぞ。こんなでかい船は見たことがないぜ。よし、船べりに近づいてロープを投げろ。鍋がやるんだね。アミトさん、ロープはうまく引っかかりました。よし、ではまず鍋たちに先に行ってもらおう。気をつけてな。ん？ママの目、また小栗までこぞってきやがったな。おい、今の物音は何だ？は、カデル様。いえ、魔物の奴めがまた襲ってこようとして。何だと？この辺りの魔物をほとんど倒したはずではなかったか。どれ、ちょっと見せてみろ。バカモン、魔物がロープで上がってくるか？見ろ、人間だ！すぐに橋舟を下ろして海に落ちた物を引き上げろ。俺はシャーク海様にお呼びしてくる。あらら、魔物と間違えられちゃったよ。シャークアイ殿が我らの海軍を率いるようになられてもう2年。王様のご期待通り、マールでドラゴンの活躍は目覚ましいものです。しかし、魔物はどんなに倒してもまた何倍もの数で押し寄せてキリがありません。うん、どうやら我々は闇の世界から目をつけられているようだな。これだけのことをしてきたのだから、当然といえば当然だろうが。実はシャークアイ殿が明日、魔物の目を引きつけて遥か沖へとおびき出し、そこで一気に決戦へと持ち込むつもりでおるらしい。そんな危険な。いくら最強の海賊とはいえ、闇の王に狙われたら叶いませんぞ。しかもつい昨夜、アニエス殿のお腹に赤ちゃんがいることが分かったばかりではありませんか。分かっておる。しかし、シャークアイ殿は一度言ったことは必ず実行する男だ。我々が止めても行くだろう。それにこれは我が国を、いや、この世界を救うためでもあるのだ。さすが我が友コスタール王、実によく分かっておられる。あの時のシーンだね。あの学士から聞いたやつ。おお、シャークアイ殿、聞いていたのか。奥方アニエス殿のお体はいかがかな。昨夜は心配をかけましたが、もう大丈夫。あの様子ならまた船旅にも出られそうだ。シャークアイ、これは友として言わせてもらうが、やはり明日の船では取りやめてほしい。闇の王の力は計り知れん。ここでもしその方たちの身に何かあっては。もう分かっているはずだ。このままでは闇に封印されるのも時間の問題だということを。俺は諦めてはいない。敵とて万能ではないはず。何か打つ手があるかもしれん。心配するな。俺はそう簡単にはくたばらん。そうか。正直に言って行かせたくはないが、国王としては礼を寄せてもらおう。ああ、
コスタールの民は偉大な王をもって幸せだな。さて、今夜は我らの船にて我が妻アニエスのための祝いだ。後で船に来てくれ。こんなスピードではコスタールから遠く離れる前に魔物の群れに追いつかれちまうぞ。進路を南西に変更する。おいボルンゴ、おうとしねえで戦闘員以外の戦士に下がらせろ。はい、カデル様、今すぐ伝令します。シャークエイドの私とてコスタールを代表する兵士、いくら止められても魔物との決戦には我々も協力させていただきますぞ。あなたの頑固さ、ここまでの旅を共にしてよくわかっていますよ。あなたにも、そして俺を信じてここにまでついてきてくれた一族の皆にもすまないことをした。この戦いで我々に勝利の女神が微笑むことはおそらくないだろう。闇の王の力は計り知れぬからな。だが無駄死には決してしない。コスタールの民は少しでも多くの人々を守るため力を貸してもらおう。シャークエイド様、我々には水の神様の守りがついています。魔物なんてとっとと片付けてコスタールのアニエ様のもとへ帰りましょうや。そうだな。ではそろそろ周りの身の様子を見てくるとしよう。カデル、アテルの様子はどうだ。キャプテンシャークアイ、もちろん予想通りとんでもない魔物の大群ですぜ。予想通りか。ではこちらも予定通り闇の王のお出ましを願うとしよう。我々一族の民は最後までシャークアイ様についていく覚悟です。あなたのその身に宿された水の神の紋章に誓って。カデル、俺が持って生まれてきたアザは水の紋章のほんの一部でしかない。おそらく俺には綿摘みに使える本当の力はないだろう。しかし一族の僧侶として俺にできるだけのことは入れとけねばならん。シャークアイ様、必ずやあなたは生きてアニエス様のもとへお帰りください。それが生まれくるあなたの子のため、そして我々一族の未来のためにも。カデル、お前には本当に感謝している。俺がここまでやってこれたのもお前という頼もしい相棒がいたからだ。我々一族の未来はやがて生まれてくる俺の子供に託した。信じないかもしれんが俺は夢で見たんだよ。俺がいなくても立派に成長した俺の息子の姿をな。奴にもお前のような頼りになる相棒ができるといいが。さて、ではそろそろぶちかまさするか、カデル。はっ、すでに準備は整っております。総員、準備はいいな。まずは戦速砲撃を行う。後方の者に注意しろ。砲撃開始。鍋、起きて、鍋。ちょっと鍋、起きてったら。なんだか随分のされたみたいだけど、大丈夫？まったくムカつく連中よね。私たちを海に突き落とすなんて。でも助けられてここに寝かされたってことは悪気はなかったのかしら。ああ、よかった。皆さんお目覚めですね。ナベさん、我らの僧侶が皆さんを呼びです。どうぞ、こちらへお越しください。ねえ。海に叩き落としといて、ねえ。ろくな謝罪もしねえで。
まあ代表自らってやつかな。シャークアイ様、ナベ殿とお仲間を連れしました。うん、ご苦労だった。もう持ち場に戻っていいぞ。はっ、では失礼いたします。ナベ殿、そしてお仲間の皆さん、先ほどは部下が手荒な真似をしてすまなかった。心よりお詫び申し上げる。ナベ殿と皆さんのこれまでのことはアミト殿よりお聞きした。実を言うと我々は訳が分からぬままこの世界を漂っていたのだが、アミト殿の話と皆さんのことで大体の現状は理解したつもりだ。しかし正直言ってまるで信じがたい話だった。我々の船が遥か数百年もの間氷漬けにされていたなどと。だがありえぬことではない。魔王には不可能なことなどなかったかもしれんからな。ナベ殿、あなた方の努力で救われた国がたくさんあると聞いた。そしてコスタールの国もその中の一つ。それは誠の話か。そうだね。ならばコスタールの王から我が一族に伝わる水流の剣を預かっておられよ。あれは我が一族の始祖が水の精霊より授かったこの世にただ一つの宝剣。我々が最後の決戦へと旅立つ朝、俺がコスタール王に預けたものだ。コスタール王なら必ず我が一族の無事を願い、あなた方にその剣を託したはず。あなた方のこれまでの旅が真実ならば、その水流の剣を見せてもらえるだろうか。いいよ。ナベは水流の剣を手に取って目の前にかざした。これは、確かに、やはり全て真実であったか。では我が妻アニエスも、遥か数百年も前に、ナベ殿、少し二人で話がしたい。俺についてきてくれ。さて、これまでのことは我々も概ね理解した。問題はこれからどうすべきかだ。我々はどうやら闇の世界に落とされたようだが、ここからどう脱出するか。まあ幸い、この世界では我が船にかけられた呪いの氷はその役目はなさないらしい。あの忌まわしき決戦の時より数百年もの時が流れたなど信じたくはなかったかな。我が妻アニエスとももう会えぬのか。ナベ殿、今一度水流の剣を掲げてみてくれぬか。ナベは水流の剣を目の前に掲げた。こう手ついてから分かんないとな。しかしシャークアイの目は水流の剣ではなくナベの腕を見つめている。その腕の謎はやはり、それは間違いなく水の紋章のかけら。そなたはやはり、なんだ、腕が燃えるように熱く。お、他の祠にも火が灯ったぞ。私の声が聞こえますね。あなた方は神が残したものと最後の遺産。しかしこの闇の世界に封じられたままではその出会いも虚しいものとなるでしょう。ナベ、あなたはすでにこの闇の中で炎の精霊を目覚めさせました。その力があれば大地の精霊、そして風の精霊をも目覚めさせることができるでしょう。私は水の精霊、長い眠りの中であなた方をずっと見守ってきました。
そして今、目覚めの時を待っています。炎、大地、そして風、それら3人の精霊たちを目覚めさせたなら、水流の剣を持ち、七色の入り江までおいでなさい。そして炎、大地、風、三つの力を合わせ祈るのです。水は命を生み、大地は命を育て、風は命を運び、炎は命を栄えさせ、そしてまた命は水に帰る。すべての力が合わさったとき、あなた方は闇の世界から解き放たれるでしょう。私は水の精霊、深き海の底で目覚めの時を待っています。なんと、なんということだ。俺の手にあった朝が消えている。そうか、まさしく俺の見た夢は真実の予言であったか。鍋よ、どうやら俺たち遺族の役目はそなたに引き継がれたらしい。その腕には完全なる水の紋章が浮かび上がっているのであろう。俺で行く道は決まった。この闇の海に浮かび上がった聖なる炎の導きは、この船に二つの行く道を示した。一つは鍋の住むエスタード島へ、そしてもう一つは我々にもまだわからない。しかしその道を行けば、また何らかの手がかりがつかめるはず。お互い迷っている時間はなさそうだ。早速その道の先へ向かうとしよう。この船はすぐにでも進路を変えて出発するが、今日はもう遅い。夜も遅い。鍋たちは静寂に戻ってゆっくり休まれるがいいだろう。おい、鍋様、おはようございます。あ、おはようございます。鍋様、明け方近く、炎の導きの先の大陸に到着いたしました。もし船を降りた大陸へ行かれるのでしたら、甲板前方の出口からどうぞ。我々の船、ここで皆様方のお帰りになるまで、皆様方がお帰りになるまで待機しております。はい、と。あ、申し遅れましたが、自分は皆様のお世話をいつかったボロンゴと申します。お休みになりたい時には、いつでもお声をかけてくださいね。お前、まず謝れよ、お前。お前だろ。ふふ。海叩き押したの。本当にもうね。はい。まあ、そうですね。まあ、鍋と、シャークアイの関係について、まあ、お話ししておくと、まあ、あくまでこれは自分の立ててる予想みたいな話になってしまうんですけれど、おそらく、鍋はね、シャークアイの子供だと思うんですよね。生まれている時代も、両親のことも全然違うわけですけれども、まあ、シャークアイの奥さん、アニエスが、まあ、海の神に、海の王様に、人魚に変えられたときに、お腹の子供も、なんかこう、転生させられたと、やられたというか、別な時代に送られたみたいな、そういう話になっていましたね。それがおそらく、まあ、あのフィッシュベルのね、ボルカノフ夫妻の子供としてまた改めてね生まれてきたと。で、まあそういった関係もあって、まあ鍋にはもともとこう古代言語を読むような力も備わってたわけですし、で、まあ、まあ何もこう物言うような証拠といいますか、鍋の手にはその水の精霊とか水の神の一族に伝わる、その狩猟に伝わるあざがあったわけですし、まあおそらくそういうことなんじゃないかなと思います。残りの時間はね、この船の中軽く探索しておしまいにしたいと思います。まるでドラゴン、ここで買えるアイテムは、本作で買える、まあ、クリア前でね、クリア前っていうか、なんだろう、まあ移民の町とかそのすべて無視して考えれば、まあ一番強い武器防具を扱っているお店がね、
あるんでね、ここでしっかり整備整えておこうと思います。まあ金はあるしね。あとなんかある？あと一個。よかった、最後だけに入れて。とにかくね、普通に街並みに広くてでかい船だからね、探索するのも一苦労だよ。これ反対側だよね。うん、まあいいや。時間かかりそうなんで、ここまでにしておきます。はい、というわけで、まあ、水の民の宿命を、まあ、鍋が、シャーク愛から引き継いだわけですけれども、まあ、そんなさなかね、水の精霊から大地の精霊と風の精霊も目覚めさせてくれというふうにお達しもありましたんで、それまた次回やっていこうと思います。まあ、その前にね、このマールダドラゴンが炎の精霊が、作ってくれた道しるべに従って、どこか違う大陸までやってきたみたいですね。まあ、大体場所、まあ、予測もついてもらうんですけども、とりあえず、行ってみようかなと思います。はい、ドラゴンクエスト7実況プレイのパート80、最後までご視聴ありがとうございました。次の動画でお待ちしております。それでは皆さんまた見てくれな。